ちょっと目が乾燥してる。Hello， 大家好，我是瑞江。我是恩当。今日は皆様に日本での飲み会の決まり事について説明したいと思います。はい。はい、実際に、私が経験したことも紹介しておりますので、こちらを参考にしてみてください。それではどうぞ。よし。じゃあうちに新しく入ったルーちゃん、今日は飲みに行くか。あ、はい。よし、今日は取り切って行くか。じゃあ今日はルーちゃん、先輩後輩全然気にせず飲んでね。ブレイコーだから。ブレイコーって何ですか？あ、ブレイコー知らないの？じゃあ教えてあげるよ。ブレイコーっていうのは先輩後輩気にせずに、普通にタメ口とかも聞いて、飲んでいいよってことだよ。あ、先輩抜きます？じゃあお願いしようかな。はい。日本では、上司のスーツの上着を後輩がハンガーにかけるっていう、ことがありますので、皆さんやった方がいいです。じゃあとりあえず生で。生って何？あ、生の意味知らない。生の意味は、生ビールの略だよ。なんで最初は生じゃないといけないの？あ、じゃないといけないわけじゃないけど、日本は基本最初生ビールから入る。じゃあ生飲めない人は？まあ、とりあえず一杯だけは生頼みましょう。じゃあ乾杯。イエーイ、乾杯。どうした？どうしたんですか？先輩よりも下にグラスを乾杯だよ。どうして？これ上にしちゃうと自分の方が地位が上って意味になっちゃうから。あ、そうですか。こうね。ちょっと待って。あー、ルーちゃん、君は取り分けができないのかな。一個一個取って、全部取って先輩に手間暇をかけさせない。ほら、こうやったらもうこうやってすぐ食べるだけでしょ。そうですね。ルーちゃん取れる？取れない。これ実は棒をネジネジしながら取れば、そう、そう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 。あ、あ、お、あ、お、そうそうそう、そういう風に取るの。オッケー。トイギソクのポテトサラダすごい美味しいです。いつも頼んでますね。あ、ルーちゃん遠慮の塊食べた。遠慮の塊って何？遠慮の塊ってのは、みんなが遠慮して、一個だけ残ってる状態のことを言います。あ、俺も遠慮の塊もらっちゃおうかな。まったくルーちゃんは上司に合わせるなんてひどいやつだ。申し訳ございません。で、お皿を端っこに置いたら取ってくれますよ。ルーちゃん、このロックとか総代わりとかの意味わかる？わかりますよ。じゃあ説明して。あ、はい。那我在中国語で言いますね。它这个的意思啊，就是说你要加什么东西来稀释它的浓度。像这个 Lock 的话，就是纯美酒。那这个 Soda Wadi 的意思是说加碳酸水进去稀释它。这个名字 Wadi 是说加一些冷水进去稀释。那这个 Oyu Wadi 是说加一些热汤去稀释它的浓度，这样子。这样子大家懂了吗？ちなみに、水のロックだと冷たい水になります。
わからない。わからない。お酒が3分の1以下だったら、先輩次何飲みますかって聞かないとダメなんだよ。日本人めんどくさい。なくなってからじゃないからね。なくなってから言ったら怒られるの？だってその時間飲めなくなっちゃうじゃん先輩。そうですね。そこ考えないと。お、ルーちゃん撮ってくれんの？これは日本人女子みんなやれることだから。女子力高い。これは上司の言い方じゃない。あー、食った食った。これでルーちゃんも立派な新社会人だね。でも私だけでなく皆様社会人一緒に頑張りましょう。はい、皆様いかがでしょうか。社会人って大変ですよね。まあ、実際自分があの歓迎会の時に、うんうん、あの乾杯っつって自分一番歓迎されてるから一番上にやっちゃってえみたいなそんな空気作っちゃったこともえ、それから怒られたの？怒られたっていうか、まあ、注意された。どんな感じですか？いや、そこは一番下だよ、みたいなでも優しいね、その注意の仕方。まあ、皆さんもそういう経験が今後出てくるかも、まあ、今まで経験した方もいるかもしれないんですけど、ね、これから経験する可能、これから経験するチャンスもある、また増えるかもしれないので、この動画を見てご参考していただければと思います。如果说你喜欢我们的影片的话呢，都欢迎你按赞，然后留言让我知道。那如果说你对我们的影片还有兴趣的话呢，都欢迎订阅我们的频道，在顺便开启铃铛，这样都可以接受我们最新的通知哦。那就这样子啦，拜拜。拜拜。See you next time。马达嘞。ルーちゃん、ルーちゃん、ルーチャンネル登録よろしくね。チャンネル登録以外のおすすめの動画はこちらです。見てね。